Natsuni! Natsuni! Itsumade neteru no? いつまで寝てるの。ほら、夏美。 どうせ昨日も夜更かししたんでしょう。夜起きて朝寝るなんて生活、体に毒なのよ。 まさか、授業中に昼寝なんてしてないでしょうね。最近ご飯もあんまり食べないし、お菓子じゃ大きくなれないわよ。いい加減にしなさい。学校遅れるわよ。 沖宮から来た君吉夏美です。よろしくお願いします。こんなの習ってない。
うちが近いからって、もう少しよく考えるべきだったかも。何かお困りかね、転校生さん。え？や、こんにちは。今日もいい天気だね。ごめん。それよりさ、挨拶代わりにちょっと聞きたいんだけど、あなた何か病気してない？おへん？私、しばらく風邪もひいてませんが。本当に？体が重いとか、熱っぽいとかは？ああ、腹痛でも恥ずかしがらずに正直に言ってみてよ。女同士なんだからさ。私、本当に何も。私、そんなに顔色悪いですか？いや、全然。むしろ健康そのもの。なんですか、あなたは。いきなり。でもさ、病気ってのはパッと見だとわからないもんだよ。特にやばい病ほど体の奥深くに潜伏するものだから、気づいた時には手遅れとかよくある話でさ。そうなんですか？そうなんだよ、転校生さん。私、君吉です。君吉夏美。
あの…そう、そうなんだよ、君吉さん。いや、この際だからフレンドリーに言わせてもらおう、夏美さん。病気というものは怖い、とっても怖い。はじめは大したことないと思って放置していたら、あっという間に悪化して取り返しがつかなくなる。そうなったら怖いでしょ？怖いよね。いや、怖いはずだ。違うか。は、はい。こ、怖いです。そこでだ。そのためにも医学において重要なのは現在健康であることではない、これから健康でいられるかというその一点に尽きるのだ。つまりそれは何か。それは隠れ潜む病気を早期にあぶり出し、発見し、撲滅すること。その結果として得られるのが家内安全七国豊昇焼肉定食だ。であるからして、今は健康だと思っていても定期的に健康診断を行うことが、この先長きにわたって日本を支えていく和光としての義務、いや使命、ロイヤルデューティーフリーなのだ。あ、で、あんたは何が言いたいわけ？悪いことは言わない。うちの病院に入院しなさい。あ、なんならこの私がこの手で事前にじっくりねっとり予備診断を。そのワキワキと動く手はやめんか。おば。いきなり何すんのさ、タマコ。それはそのまま私のセリフだっつの、千里。初対面の子を不安がらせて楽しいのか、あんたは。彼女は転校してきたばかりなのに、明日から登校拒否にでもさせる気？失礼なことを言うわね、あんたは。私はとてもフレンドリーに自己紹介も兼ねて君吉さんに話しかけていただけよ。今の会話がフレンドリー？キャッチバーのお兄さんの方がよっぽど親しみあるっつの。お願いだからこの学校のイメージをガタガタにしないでちょうだい。ふん、この程度の和訳茶でガタガタになる学校なんて将来が知れるというものよ。これからの時代は個性をいかに伸ばすかに教育の重きを置くべきなのよ。目指すはナンバーワンではなくロンリーワンってやつよ。それを言うならオンリーワンだっつの。あんたは孤独を愛する吟遊詩人か。あ、うん？ここで大騒ぎしちゃって。びっくりしたでしょ？え？ああ、いえ、その。あ、はい。正直でよろしい。改めて、はじめまして。私は牧村珠子。このクラスの学級委員長をやっています。よろしくね、君吉さん。
ちらこそよろしくお願いします。で、私は、あ、この子は1分以内に忘れていい。見かけは変だけど、中身もやっぱり変だから。おい、こら、友達に向かってそりゃどういう了見だ。友達？誰が？がー、もう許さ。平気平気、見かけ以上に頑丈にできてるから、この子は。それになんせ佐伯大病院のご令嬢さんだからね。もし大事になっても最高の医療で手当てしてもらえるから問題なし。そういう問題じゃ。そう、知る人ぞ知る佐伯病院の一人娘なのだよ、私は。あ、自己紹介まだだったね。私は佐伯千里、よろしくね。呼び方はちーちゃんでもちーでも何でもご自由に。はあ、よろしくお願いします、佐伯さん。いやー、ちーって呼んでよ。うわく、来る日です。やめなさいっての、千里。君吉さんマジで引いてるじゃないの。私のことをちーって呼ぶお願いを聞いてくれたら話してあげるけど。そりゃお願いじゃなくて脅迫だ。それより鼻水拭きなさい、ほれ。あ、本当だ。って誰のせいだ、誰の。あの。ん？何、君吉さん。その、それで私、どこが悪いんでしょうか。え？はあ。
そうだ、千里ちゃんに借りていたあの漫画、返さなくちゃ。それと、たまこちゃんには、カセットテープを貸して。寝ぼけてるの。お母さん起こしたでしょ。夏美も返事したじゃない。あれは返事じゃなくって、つまり、あーもういい。朝ごはんは？そんな暇ないよ。夏美、あんたまさかダイエットしてるの？そんな不健康で不健全なこと、お母さん許しませんよ。そうじゃないってば。Thank you.
なんだ夏美、思い出し笑いか。ううん、なんでもないよ。なんだかうちってすっごく平和だなって。そうかな。まあ確かに平和が一番。父さんの若い頃はな、ラブ&ピース。なんか古い。ってそれどころじゃなかった。夏美ちゃん。え？なに、おばあちゃん。私、急いで。急いでるなら、おばあちゃんが髪、言ってあげようか？え？ほんと？夏美ちゃん、髪伸びたね。お母さんより？うんうん、あの子も綺麗な髪だからね。でも、ちょっと長すぎるかもね。なんなら、おばあちゃんが切ってあげようか。いいよ。この町の子はみんな、美容師さんに切ってもらうんだから。そうなのかい？うん。雑誌モデルとか芸能人がよくやってる流行の髪型があってね。みんなでそれを真似してみたりするの、とっても可愛らしくなるんだよ。あ、そうかい。近頃は夏美ちゃんもずいぶんおしゃれさんになったしね。すっかりこの町に馴染んじゃったんだね。いた。あ、ごめんね、夏美ちゃん。会いたかったね。いけないおばあちゃんだ。夏美ちゃん、まだ終わっていないよ。もう少し。いいのいいの、ちょっと無造作なのがいい感じだもん。ありがとう、おばあちゃん。夏美ちゃん、よそ様の子みたいだよ。え？おばあちゃん、どうしたの？そんな。沖ノ宮にいた頃は寝癖のままでも学校に行っていたのに。おばあちゃんは、沖ノ宮にいた頃の夏美ちゃんが、可愛くて仕方ないよ。おばあちゃん。あ、嫌だね。歳をとると、環境が変わったら、人も変わるのは当たり前なのに。おばあちゃん、
ふるさとが懐かしくてね。それじゃあ私、学校行くね。あ、夏美ちゃん。まだ終わってないでしょう。え、ああ、お社様にお参りは？え、あ、お社様にお参りしなきゃダメだよ。そうでしょ、夏美ちゃん。次、準備はいい？おっしゃー、行くぜ、ウォリアー。夏美、具合はどう？熱はないみたいだけど、喉痛い？体だるいとかは？あ、うん、ちょっとね。大丈夫？保健室で寝ていてもいいんだよ。うん、平気、心配ないから。それにしては元気なさそうだしさ。あ、いっそのこと千里の病院で見てもらえば？ねえ千里。
そうだね、夏美なら特別にお安くしとくよ。ねひひ。ママ、そう言わずに。うちの病院はいいよ。ナース服は薄いピンクに短いスカート、そしてお注射ですよ、なんてしゃがんだ時にチラッと見えるかすかな胸元の谷間を意識した V 字ネック。そこいらの男衆なら鼻血ブーの代物だ。どうだ、見たいだろ。うん、いいよ、ちょっと稼ぎ見ってだけだから。この時間だけ休めば大丈夫だよ。病院なんて大げさだな。もう？それならせめて健康の印として体操着を着なさい。体育委員としての命令だ。千里、別に見学なんだから制服のままでもいいでしょうか。何を言うか、タマコ。いいか、よく聞け、君吉夏美。前の学校はいざ知らず、この学校、そしてこのクラスでは体育の授業を受ける者は体操着を着るのが決まりなのだ。そしてそれは見学者もしかり。そんなルール今初めて聞いたけど。そもそも体育の見学とは何か。見学とは実技授業を休むにあらず。それならサボりと同じ。ならば違いは何か。それは授業に参加しているという、ただそれだけの事実だ。つまり見学者は皆の実技実演をその目にしっかと焼き付けて、イメージトレーニングをしながら次の体育の授業でついてこられるように努力することが学生の本分、いや本懐なのだ。わかるか、チミ。いや、わかれ。分かってるよな。つまり何が言いたいわけ。私は夏美のブルマー姿が見たいんだ。ブルマー万歳、ビバブルマリアン。おう、はい。というわけなので、履いてください、ブルマ。風紀、このアホをつまみ出して。いやー、夏美、助けて。この妖怪モテない娘が私と夏美の中を嫉妬してるの。誰が妖怪だ。
夏美はちっこくて私の体にジャストフィットなのよね。このまま抱き枕にしたい。ふりゃー、ち、佐藤ちゃん、く、くるい。おーい、佐藤、夏美本気で苦しがってるよ。早く帰ってこーい。ん？おっとっとと、ごめんごめん、ついつい本音が出ちまったい。でもさ、夏美、真面目に診察受けた方がいいんじゃない？夏風邪って結構たち悪いんだよ。大丈夫だよ、そんなオーバーな。いや、オーバーじゃないよ。さっき抱きついた時、首の後ろにこれくらいのあざ見つけたしさ、もしかしたらもっと深刻な病気って可能性もあるかも。私の首の後ろどうなってるの？どれどれ？これは。それにさ、なんだか夏美の顔、朝からとっても青白いしね。これってあの病気の初期症状じゃなかったっけ？かもね。どうしたもんかな。万が一不治の病とかだったら、サクッと注射でも打ってきたら、ぶっといやつ。注射はちょっとじゃなくて、かなり怖い。少しでもして寝不足ってとこなんでしょ。うん、
も私本気で悩んじゃったんだから。そういう嘘はやめてって前にも言ったでしょ。軽病を決め込む夏美が悪い。うん。夏美は考えてることがすぐ顔に出るからね。今日だって見学届を出すときにもろ申し訳ないって後ろめたさが全開だったしね。もっと開き直ってもいいのにさ。だってほんと夏美ってからかいがいあるわね。よしよし、かわいいかわいい。ちょっとお兄さん。もう佐都ちゃんくすぐったいってば。照れるな減るもんじゃないんだしさ。夏美のほっぺたってほんとぷにゅぷにゅしてて気持ちいいんだよね。やめてってもう。ああ女に生まれてよかったわ。可愛い女の子にこんな感じで触り放題だもんね。そうね、あんたが男だったら間違いなく友達やめてるわね。私心配するな。無人島で二人きりになってもタマコには指一本触れないから。それはよかった。変な病気うつされたらシャレになんないもの。私はバイキンか。千里、走り幅跳びあんたの番だよ。早く準備しな。おっといけねえ。それじゃあ夏美、また後で。そうよ。あ、夏美、今日はバイトの日だよね。うん、授業終わったらすぐ行くつもり。なら一緒に車乗ってく。私今日は父さんとお出かけだからお迎え付きなんだ。いいの？じゃあご一緒しようかな。まああれでタバコの匂いがもう少し薄けりゃ最高なんだけどね。そうなの？私全然感じないけど。それにソファーがふかふかで気持ちいいよ。なら決まりね。はあ、密室で夏美と二人っきり。そして邪魔する者は誰もいない。何でもいいからさっさと行け。なっ！千里はいつも元気いっぱいだよね。
見てるだけでこっちも元気になっちゃう。そうだね、足も速いし男子もタジタジしてるよ。元気だね。足開いちゃおうかな。あれ？うん？あ、やっぱ気づいた？先生には内緒にしてね。真面目ないい子ちゃんで通ってるんだから。あそこの花壇にいるの。ああ、アキラちゃんね。そういや、夏休みまでに提出課題があるって言ってたっけ。なかなかのもんでしょう。まあほんと、人間誰しも何かしらの取り柄があるってことだよね。千里にだけは言われたくない。いや、ちょっと褒めただけで照れるなよ。今の褒め言葉だったの？私と同じ年の人が描けるなんて。夏美？あ、その、よくわかんないけど、ごめん。私、絵を見てこんなに感動したの初めてだったから。私、全然何も取り柄がないから偉そうなこと言えないけど、
本当にこの絵、とても素敵だと思う。こんなに花とか草木が綺麗だなんて私、今まで思ったことがなかった。ありがとう。